武田の駿河侵攻を機に北条家と武田家は敵対。信玄は北条の本拠地小田原城を包囲する。氏康は得意の籠城戦に持ち込んだ。長期戦の不利を悟った武田軍は撤退した。市場にて敵の退却に気づいた北条氏輝、氏国兄弟は武田軍の後輩をつくべく密かに追撃を開始。だが信玄はこの追撃を読んでいた。御馳峠にて迎撃の構えを整え、氏輝、氏国を討ち取らんとする。動いたのは優しき獅子の心を知る子供たちであった。関東の将、御馳峠の戦い。相模の獅子、吠えるぜ。契約に従う。子犬どもがけなげに虎を追っているぞ。ドアホが黙って引かせとけばいいものを。せがれどもと信玄の野郎じゃ役者が違いすぎるんだよ。こたびばかりは切り捨てるほかあるまいな。そんな家族を見捨てるなんて。勝てる算段もねえのに増援を出しゃ流れなくていい血まで流れることになる。負けない、私絶対負けない。親方様を二度と鬼なんかにさせませんから。鬼になる覚悟と鬼に落ちることは違う。そんなお父様の覚悟に私も応えようと思います。あ、姉上、あう。生きてえなら行けよ。は、直ちに出陣いたしまする。チャック、どいつもこいつもドアホーが多くて疲れるぜ。嬉しそうだな。世話をかけさせやがる。まずは氏国を助けてやれ。敵将、ぶっちゃっといたぜ。助かりました。私はもう大丈夫。早く討ち出る兄者を。
頭突っ込んだ戦いだが、信玄の野郎、いつまで続けるつもりだ。駿河勢からどうも様子がおかしい。野郎、マジだ。北条は皆家族思いじゃの。しかしこの戦、わしも引けぬよ。開門！綱重もまだくたばっちゃいねえ。早いとこ助けてやれ。ドアホーが出直してきやがれ。ドアホーが出直してきやがれ。撤退する。お仕事なんで。目標はそこ。急げ。相手に二度は負けられぬ。駿河での借り、この地にて返す。またまた参上。
っといたぜ。良い働きだ。見ているぞ、うちのせい。これはいかされてる。
長いくせに何を抜かしやがる。相変わらずうさんくせえ野郎だぞ。敵将、撃っちゃっといたぜ。参った。だがおことも敵地のど真ん中、それでもわしの首を取るかね。とっとと引きやれ。共倒れより痛み分けの方がマシだろう。やはりそれが狙いだったか。いいよ、捨て身で家族を守るとはおことらしいね。越後が気になるか。サブローは心配ない。新しい家族を見つけたようだ。姫様、姫様、ちょっと聞いてくださいよ。鬼になんざなれるかよ。